你收看的频道是牛奶大师师师师台。ワインのやつ、どこに行っちまったんだ。儀式はもうすぐ始まっちまうぞ。ふん、恥ずかしいんだろ。こんな大事な時に何をやってるんだ。ふん。なあ、リーダー。略奪者の歌だけど、なんか長くないか。ふん。ああ、偉大なる神々よ。そしてヴァルハナの戦士の英霊たちよ。この地の娘を守りたまえ。そして導きたまえ。この娘が羊の群れを導くように。神々よ、我らは地上の迷える子羊。我らは悪から逃れることはできませんが、誘惑を遠ざけることを求めます。我らはここで、ヴァルハナのすべての霊に祈りを捧げます。すべてが、神々に着されんことを。お兄ちゃん。まだ心の準備ができてないのかね。ごめんなさい、ウッディおばあちゃん。私、お兄ちゃんは見に来てくれないの？大丈夫だよ。司祭たちはまだ続けて歌えるからね。あ、リーダー、あそこ。おお。が飛び込んできたわよ。ワインらしい登場だ。あのバカ、完全武装なんかして何のつもりだ。ごめん、遅れちゃった。儀式はもう始まった。はい、チョロ。チョロ、そのナイルは後ろにいるんでしょ。ちょっと見てくる。二人とも止まるんだ。はい。儀式中の祈りの神殿への立ち入りは武装が許可されていたかな。お答えします、ダメです。では早く装備を外したらどうだ。はい。よし、さあ行け。天宗聖女に出発前に着替えるように知らせるんだ。司祭たちの声もかすれてきている。さっさとやれよ。はい。チョロ、ありがとう。チョロも演技がうまいな。着替えの準備だと。ナイルちゃんがあそこに立っておへそを披露するのはいつになることやら。うるさいぞ、少し黙ってろよ。ナイル、お客さんよ。お兄ちゃん。ナイル。ああ、その格好、すごく涼しそうだな。綺麗？その、まあまあかな。でも体が冷えないようにしろよ。船の上でへそなんか出してたら、潮風に当たってお腹が痛くなるぞ。こんな大事な時に何言ってんだよ。いいんですよ、モモ。お兄ちゃんはこういう人ですから。船に乗ったら
いつもの服に着替えるでしょ。うん。私、お兄ちゃんは来ないと思ってた。どうして泣くんだよ。全部お兄ちゃんのせいよ。お兄ちゃんのバカ。わかったから落ち着けって。遊びに出かけると思えば。お兄ちゃんもナイルと離れるのが辛いんだよ。お兄ちゃん、うん、お兄ちゃん。お兄ちゃんが来てくれて本当によかった。ナイルがいない間もちゃんとご飯を食べるのよ。わかった？わかった。わかった。それから、モモと喧嘩しちゃダメよ。うん。ナイルは頑張って、天守聖女の責任を果たすわ。ウザートに恥は欠かせないから。ナイルなら絶対にうまくいくよ。お兄ちゃんは全然心配してないぞ。ちょっとだけ心配かな。そろそろ時間のようだね。すみません、儀式の時間を遅らせちゃって。こんな時間まで二人を待っていられたのは。長老は本当にいい人だな。ワインもしっかり長老見習えよ。あの頼もしさ。わかってるよ。じゃあナイルは出発しなくちゃ。お兄ちゃん、体には気をつけてね。何か問題が起きても絶対に無理だけはしないでね。わかったわかった、大丈夫だから。こんな妹いいな。このタイミングで突然存在感を出すのはやめろよな。それじゃあ儀式を開始する。天守聖女ナイル・サリム、我々は純粋無垢であり、神々の意志に選ばれたあなたを迎え入れることができて光栄です。バルハナの英霊が随行するよう神々に召喚を頼み、共に清き船に乗り天守聖山へ航行し、
神々と英霊たちに喜んでいただく。バルハナの神々と英霊たちの共にあらんこと。一体何が起きたんだ。なんだよ。ちょっと何が起こってるのよ。お、この音。これは世界の教会から聞こえてくるのか。僕が必ず聖女をお守りします。アイニス長老、ウザートの諸君、安心して僕に任せてくれ。頼んだよ兄弟。ナイルは初めての遠出だ。自分のことはちゃんと自分で面倒を見るんだぞ。分かったか。うん、ナイルはできるわ。ここにいるやつみんなバカ、大バカ野郎、クソが。マジで辛くなってきた。みんなさよなら。ナイルは必ず全身全霊で信仰の使命を果たすから。ウザートにバルハナの神々と英霊のご加護があらんこと。またね。ホームシックになったらお守りを見て元気を出すんだぞ。好，刚正好要查什么异状，嗯，很在意啊。为什么画面变黄色了？要不要考虑跑一趟骑士庙看看？或许张导有什么事情要我们去做。而且啊，姑且不管有没有什么正事，张导很帅，该顺道吗？我们先找张导。嘿，感觉是什么九头龙跟那个吼声。落ち着かねばならぬ場合を学ぶんだ。え、わあ、刚有存档，怎么没存到？这个图像从来没看过。近来二少都附近越来越不安宁了，就是看来冲太尔说的传闻并不假。哇，你刚才听见了吗？张哥说那一阵嘶吼声，那是来自很遥远的九头龙在低吟。九头龙，嗯，九头龙传说中恶魔的化身，沙乌达须，这好像哪里听过？《圣元之歌》里面的吗？在真传一世时，老僧以无色与卦挂了一卜，挂了一卜。却出现了从未见过的卦象。沙乌达须在天舟祭前夕圣中，绝对不是什么祥和的预兆。昨晚刚好听外婆说起，那沙什么须，难道真的从传说中活了起来？哈哈，玩这傻子，这唱歌怎么好笑的？相信这谁也说不准。或许怀英，你比较熟悉九头龙这个称呼，包含厄萨图、冈尔卢等等在内，安古拉外围七大巨罗，世世代代一直是抵抗九头龙的最前线。沙乌达须这令人恐惧的名讳是源自人鱼族的语言，指的是海神的愤怒。哦，人鱼族嘛，对，那个我应该在圣女之歌一二出现过，对不对？九头龙潜伏于深海中，极少现身，每当他有现中的传闻，则必会发生大灾难。传说洪水会淹没世界之后，大水还没有退去的年代，水神们在出发前总是要向诸神们祈求，航行于大水之上，能幸免于沙乌达须的威胁。沙乌达须的低吟，还有狂化的蓝图二字出现，不禁让我担心。这里西广大的长角之声到边境之海，是否不寻常正在酝酿中，而我们却不自知？蓝图二字狂化的事情，我已经听贝卡说了。尊称以白羽伸手的蓝图二字，从救世主还活着的时候，
就一直守护着厄萨图以西这片一望无际的长角树海，圣守者对他也是一直抱持敬畏之心。站在厄萨图这种立场，岂能说你们的做法是正确？我猜一定是你瓦因先动的手吧。很抱歉，是我擅作主张。听我告知哦，这傻子还懂得自己扛责任，不忍他受痛苦，才想终结他的生命。怎么好像不鸟我？你跟你父亲一样是坚持信念却善良的人，瓦因，你知道吗？在那长角兽海里，自古就存在一个巨大石阵，那石阵闪烁着耀眼的光芒。你父亲以前常在石阵附近游泳徘徊，当时他常常说，石阵从中点不停散发出像流星的光芒。你的父亲过去是守西安古拉铸剑师亚人夫赛林姆，那创赛亚的父亲，你父亲回到厄萨图后，才让创赛亚之父乌萨格约顿恒继承了这个位置。当年常常没经允许就往那边跑，让大家很伤脑筋。你的父亲有他自己的想法，有他自己的信念，哇，这点就跟你很像。哪里像了？妈妈，你在训练啥？他始终相信着那个石阵多年来默默地阻挡来自树海深处的不祥之物，甚至阻挡来自九头龙出没的活物海的咒诅、疾病与黑暗，保护我们厄萨图免于侵害。厄萨图能长期坚守在这片长角树海之后，是石阵中神秘的魔力默默地守护，就好比我们在王都外围守护特拉西尔一般。他总是站在划破天际雷公的石阵。有一次，你父亲曾经跟我提起，那石阵不再发出光芒，树海飞出数以万计的乌鸦攻击我们圣守者。后来呢？你父亲不顾一切冲进长角树海，一直守在石阵附近。数日后，乌鸦们都离开了，你父亲平安归来。他说，石阵又再度恢复以前的光芒了。那时候，你父亲是真的很开心。目前这些不寻常的现象，我怀疑石阵又像当年那样光芒减弱。是否邪恶之气破了石阵的结界，进而导致蓝图勒斯的狂化？既然如此，长老，要不我跑一趟长角石阵，看看长老所说的石阵是否出现异常？没这个必要，若真需要查看石阵之时，交给驻扎在那附近的弟兄们就可以了。长老，那个石阵是以前父亲经常前往之处，可以的话，请长老也准许我前往查看石阵任务，我愿意去。最近长角之争并不安静，像是洛囊群特别的不安分，还有你们昨日在日落森林遇到狂化蓝图勒斯，而且长角之争还住着一位伸手者的敌人。敌人是聚落内许多传说的刺瞳的女巫吗？那女巫极度危险，记住绝对不可与之接触。如果没其他的事，你们可以先离开了。长老，能否再多说一些关于我父亲的事？你的父亲，他是个了不起的战士。所以要去长角之争吗？这有时候跟没说一样嘛。其实他不想鸟你。每当长老提起父亲有关的事，进一步询问，他却又不正面回答。不过长老似乎很欣赏父亲的样子，首席安古拉铸剑师。哎，你跟你长老都是你父亲的粉丝啊。喂，少在那边。不过妈妈，长老意思是说我可以去吗？是吧，虽然他没答应，反正长老总是不正面回答。好吧，那就出发，你就别跟了，在聚落等我吧。臭玩意，你是想把我留在部落里啊？我现在常常猫猫幻影无离。什么五十连环梯是新招式吗？这么丢人台词你怎么说得出口？怎样想验伤？没事，我可是你的监护人，想丢下我休想丢下我。傻子，这么爱我想翻辈分出来压人，你才不要扯我后腿嘞！谁爱你谁扯谁后腿不知道。走吧，先去酒吧做一点新鲜准备吧。干嘛去酒吧准备？又要喝酒？好吧，出发前让你多喝一些，看看要不要带外带几壶。噔噔噔噔，
新存档啊。好啦，这集差不多，其实这集已经花了20分钟了。好啦，那喜欢频道欢迎到我频道订阅，欢迎到粉丝团赞，以追踪最新消息。那下一集应该要前往新的新的地图打新的 BOSS 啊。OK， 好，谢谢大家会喜欢摄影之歌六楼的故事。OK， 谢谢大家这集的收看喽，谢谢，拜拜。